それではおすすめのカクテルを作ります。今日はスタンダードカクテル作ります。ベースはこちら、ジンですね。ジンはいろいろな銘柄があるので、お好きな味のジンをベースにするといいでしょう。今回はね、ちょっといいジンを使っております。そしてそれに合わせるのはライムジュース。新鮮なライムをですね、絞ったジュースを使います。で、ライムの酸味に合わせるには少しね、甘みを加えてあげるとバランスが良くなります。まあ、ライムによって酸味の強さっていうのは変わってくるので、ここでちょっと味見をしてですね、微調整をするのが調節するポイントです。では氷を入れてシェイクをします。グラスに注ぐと、ほら、とてもね、綺麗な白色のカクテルが完成いたしました。アルコール度数は強いんですが、とても美味しいカクテルです。お待たせいたしました、ギムレットです。どうぞ。